あるイメージなのかなっていう、まあ、単なるあのあれですけれども、あの思いつきですけども、まあ、以前はこんなことだったんですけれども、そういうふうに考えていくと、まあ、先ほどのきっとそこの問題もまたどう定義し直していくかというところもつながってくるかもしれません。大学教育ですね、僕ね、今の話に関して、同じことなんですけど、まあ、コンピューターの場合は、あまりにも脳の情報処理でコンピューター、まあ、特にチューニング型、ホノル型の、まあ、ホノル型というかチューニング型か、コンピューターとして捉えるというのが、あまりにも抽出できないすぎちゃって、ちょっとメタファーとしてもっといろいろ、もうメタファーって大事だと思うんですよ。今おっしゃった、例えば、上に置いたらマニングということでも、例えばですね、今ここはレーダー書いてないけど、レーダーの発信というのはその平行鏡を使うわけですね。この現実に平行なカメラでこうやって光がこうやって、で低段波ができると、それがまあレーダーの発信なので、だからじゃあ今無限交代って普通悪いことに言われますじゃないですか。そのね、で無限交代というものを例えば平行した鏡みたいに、まあ、捉えて、その中でレーダーの発信みたいな話、その光が、まあ、レーダーといいますか、波長と位相が揃っている光なんですけど、だからその月まで届くわけですよ。アポロが月に鏡ができて、で地球からレーダー発射して、で帰ってくると時間がかかって、月から地球までの距離を厳密に測ったんですけど、だから意識というか、私というものの中核にレーダー的なメカニズムがあるというのを、今の脳科学者、心理学者が笑うわけですよ。ははははって。笑ってるけど、本当に笑えることが分かんないんですよ。つまりその、メタファーってね、やっぱり遠いものである、遠く見えるものであるものを、案外なんかある手続きを経て変換すると、なんか本質を表している可能性があると思うんですよ。だから今おっしゃってるのを聞いて、なるほどっていう、その無限交代でどうしても自己研究性を扱うと出てきちゃうんですよ。それを積極的に、例えば、逆に探偵とって展開するみたいなことを考えてもいいのかなと思いました。でライプニッツはそのままが鏡だと言っているのですか？すごいですね。あと、まあ、せっかくライプニッツの一番最後のところにモナコーズの、面白い歌詞を確認しました。身体はまるでエゴなど存在しないかのごと考えているか、まるで身体など存在しないかのごと語る。しかし、両方とも一方を食べると当たると及ぶし合うからも特に最後にすると、なんか分かったら分からないようなものなんですけれども、ある種のその因果関係の設定を拒んでいくというでしょうか。あるいはどちらかが意義に立つ随伴性みたいなものも拒み、しかし、さっきのスピノザのものは同一かと言いながらも、やっぱりそのただただ同一だと言っているわけではないんですけれども、その心身問題の中での、これは前のことであるように、単なる相互作用の随伴説、まあ、これは近年の平行とか同一性とか、一方も消しちゃうみたいな、そういう議論とのある種の、戦いみたいなものを今の、まあ、バンク的なといった哲学者たちの中に見ることができるんじゃないかな。それで、まあ、いろんなことをまたこれからお話ししていただいたり、もう少し詰めていったりということができればと思うんですけれども、この前の講義の最後のところで時間の話にやはりなりましたよね。ちょっと大変あれなんですけれども、相互作用的な同時性の話っていうのは、今でももちろん講座の中では中心的な命題なんでしょうか。はい、そうなんですで、これが例えば、もちろんその時間が実はその、なんていうか、ディアクロニーであるものがこう同時性としていわばこう錯覚されるみたいなものは、そこからどう、もうそのことで何度か語ったとおっしゃるとは思うんですけど、どういうふうに展開をしていきたいと思ってらっしゃるんですか。そういう現象があるということ、どういう人の時代を引き出したいと思いますか。なんていうんでしょう、その例えばじゃあそのものの同一性とかそういうものの認知とかそういうふうな話とはこれは全く無関係なんですか。ですね、
圧縮の問題は、例えばその空間のに関してもあるというか、圧縮とその、なんていうんですかね、外延というかその、広がり延長というのが、圧縮と延長というのが同時に起こるという構造が。延長というのは広がる。ですから、例えば、まあ、僕はどうぞこうやって考えたときに、確か根本的な問いというのは、その神経回路を持ってこんなぐにゃぐにゃしてて、その中を外すか知ってるんだけど、なんで例えば視覚はこのように視野の中で視覚されてるのに、例えば触覚だとか、聴覚とかそういうものが違うのかっていう、これはずっと空間性の起源の問題なんですけど、それと同時にその時間性の起源の問題があって、その、なんていうんですか、第一視覚やったら、例えば加速投影で、100ミリセカンドぐらいかかって伝えられる情報が意識の中では一瞬に神経が瞬間として認識されると、それがしかも、まあ、ベルソン的に言えば持続だとか、ウィリアム・ジェームス的に言えばストリオ・コンシャスに言う形で、最小単位はあるんだけども、それが滑らかにつながっている。つまり最小単位はあるんだけど、デジタル的にカチカチカチっていうんじゃなくて滑らかに皆さん流れてますよね。そうじゃない人がいたらちょっと申し上げたいので、あとで申し上げていただいたんですけど、これ、要するに、持続が、要するに何だろう、瞬間というのがあるんだし、それは物理的な時間でいうと、広がり持った時間なんだけど、それが瞬間として感じられていて、しかもそれが滑らかにつながっていくっていう、時間と空間も、空間もこうやって滑らかにつながってますよね。ところが、これって全部神経細胞の結合、言葉で言えば、神経細胞のアクションポテンシャルっていうのは、離散的なもので、ピッピッピッしかも燃えずだらけで、それがなんでこのように滑らかに接続されてるのかっていうのは不思議なんですよ。だからその圧縮の問題と、それからその広がりの問題と、それからそれが滑らかに接続される問題っていう、ここら辺も非常に僕は関心をしまして、1998、1997、12年前ですよね。で、それで もうその問題と未だに未解決のまま抱えているところです。だからその後私だとか思考性だとかそういうものが、あるいは偶遇性というものが出てきちゃって、その戦場が広がってしまったんだけど、その問題というのはむしろ残っていて、むしろそのあれ今となって僕らが古いというか古典的な問題になっちゃってるんだけど、その瞬間での圧縮だとか持続とか滑らかななんか延長とか、そういうものと私だとか偶遇性とかいう問題をどう接続するのかということを今見通しを立てたいと思っているところですね。で、その総合的な線のなんか論文をちょっと拝読すると、やっぱ最後のところでフレントと連続の時間の問題が出てきますよね。で、今おっしゃったように、こんなにこう離散的なもので、混沌としているものがそうでなく了承されてしまう。時間も、もしかしたら、もう少し何かこう滑らかな何か線として我々イメージしたり、それも間違ってるかもしれませんけどね。しかしながら、まあ、そういうものでは全くないかもしれないね、そういうふうに了承してしまうというのは。例えば僕は微子化と素子化ってよくそういう問題を出しているんだけれども、まあ非常にシンプルな例としては、一本線があってですね、何かがこうそこでこう重なるとか密着しているときですね、それはどんなにこうきれいにこう密着しててもそれこそその解像度を上げていけばね、異様な光景が生まれてくるわけじゃないですか。そこは隙間がないとかですよね。ところがまあそういうふうに我々はある種素子化をして、まあ見ているね、それから例えばその瞬間っていうのはこう考えるときにもこう、まあ、なんか円みたいなものとか小さい点みたいなものを異形にしてしまいますからね。ところがこう縁がこういっぱいこう出てたり、いろいろしてるのにいろいろこう押し込めるような形でそういうふうにしてますね。これはまあ、